ね、だからこういう小さなところからだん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 大きくなっていくっていう。で強者、強くなる人、強くなった人の言うことが正当化できて、これが正義であって正しいと、そして人格も高いというふうに言われてたんですね。ところが本当ですかね、それね。例えばこれまではエスカレーターは登ってました。悩んで下向いててもですね、エスカレーターに乗っておくとですね、勝手にこう上まで運んでくれたんです。ところがこれからってどうでしょう。これからのエスカレーターは下がっていきます。縮小していくマーケットね、縮小していく国の力、いろんなものでどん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 ですね、縮小していくわけですよ。すると、ね、これまで登っていった人たち、例えば JAL、ね、今年1年で1万5000人リストラですね。そして金融、証券マン、1年間で6000人リストラです。彼らはエリートと言われた人たちです。エリートと言われた人たちがエスカレーターに乗ったら、ね、一番上まで連れて行かれたのに、今からどんどん途中下車されると。さあそのエリートが、途中下車したエリートが何ができますかってでしょう。つまり組織に委ねて大きな強者が勝ち残るという時代の神話は崩れたんですよという。巨大化した偶像ですね、崩壊したんですよ。なぜならば強者っていうのは、ね、近代国家の強者っていうのは攻めて外に敵を作って、そして戦争を起こしてきたわけでしょ。戦略戦争、そしてリーマン、サムプライム、ね、で今回のジャールみたいな。結果から言うと強者の時代ではないんですよと。じゃあどんな時代かって、弱者の時代です。国の時代じゃありませんね、個人の時代ですね、地方の時代ですね。つまり我々の時代だということです。今から最終的に生き残るのは強者ではありませんよと、ね、最終的に生き残るのは協力者ですよと。協力した人たちがですね、最終的に生き残るんだと、はい、つまりこういうふうに書いてますね。弱者の時代ですよと、地方の時代ですよと、個人の時代ですよと。例えばアーケードってできた時ってどんな感じだったんでしょう。浜屋が先にできたんですよね、アーケードって。でそしていろんな洋服屋さんができてきたわけですよね。おそらくできた当時ってみんな協力して作ったと思うんです。それがいつの間にか競争に変わってきたと思うんです。隣の洋服屋さんに負けないように、隣の食堂に負けないようにね。で今の敵はというと、例えばそこにある夢サイトであったりとか、ね、イオンであったりとかっていうところにやってるのに、いまだにアーケードの中で競争するというではないんですよと。そういう人たち、個性を持って頑張ってやろうという人たちが手を結んで、ね、やる、そんな時代に来てるんですよということです。で世の中はどう変わってきたかっていうね、世の中の変化と経済活動実は直結してるんですよという。分かりやすく言うとですね、1560年はどんな時代だったかっていうと、高度経済成長、そしてバブル崩壊、そして改革という、このですね3つの時代が来てきたんですね我々。そうでしょ、ね、で実はですね、手を使っても口を使うなっていう時代が私たち の就職した時の時代でした、ね、口は使っても、手は使っても口は使うなって言われたんですね。でこの時ですね、モテる男はどんな男だったか、男は黙って高倉家、高倉家兵がモテてたでしょ、ね、そして女性はですね、三歩下がってね、大和なんでなでしょみたいな、ね。でなんでこんな時代だったかっていうと、実は経済活動が関連してます。この時の経済活動はものづくりです。生産業の時に口はいらないんです、ね、手だけなんです。だから昔は黙ってた人たちがいい人だった、だから黙らせる教育をしました、この時。そして時代がですね、サービス業に変わっていくんです。サービス業に変わっていくとですね、いかに話をするかね、いかに説得するかっていう、話し上手の時代だったんです。さあこの時メディアを探したのはっていうと漫才ブームです、ね、つまり面白い男、楽しい男がモテる男、いい男、こんな時代になったわけですね。そして今日はというとニーズからワンツに変わってきました。つまり昔はですね、三種の神器っていうのがありますね。三種の神器って何でしょう。皿、コップ、茶碗。今笑うところですけど無反応ですね。で洗濯機、冷蔵庫、テレビ、
ですね、三種の神器っていうね。ね、その中でね、お母さんはね、この冷蔵庫が欲しいってね、子供たちはテレビが欲しいって、おばあちゃんは川へ洗濯に行きたくないから、ね、あの洗濯機が欲しいとかって言っとったわけですよ。おじいちゃんは芝刈り機が欲しいって、その芝じゃないですけど、はい、ね、言っとったわけですよ。ところが、もうニーズ、欲しいものは全て満たされますか、欲しいもの、必要なものは。ね、だから皆さんが、例えば消費税が 5% 下がって、今すぐ買いたいものってありますかね、何か。あります?消費税 5% 下がって欲しいもの。ないでしょ。ということは消費税が上がっても、消費は変わらないということですよね、逆を言えば。ね、っていうふうに、実はですね、ニーズっていうよりも今、ウォンツです。ウォンツの時代になるとどうなるかというとですね、ここは低い時代になります。なぜならば、このペットボトル、これ普通のペットボトルじゃないって知ってますか?で、これくしゃってしたら縮むやつですね。こういうやつがあったらってなるわけですよ。その時に、私たち売り手側はどうするか。え?え?どんなやつですか?って聞かなきゃいけないじゃないですか。ね、だから聞く時代になったわけですよ。ウォンツに対応するにはその人の要望を聞かなきゃいけないです。だから聞く時代です。だから昔みたいにこうやったらああやったら提案型の営業はもう古いんです。それよりもこの人の負の改善です。不安不満、ね、不安の負を取り除いて安心安全に変える、不満の負を取り除いて満足に変えるという、この人が持っている負を取り除いてあげて満足を提供していくという、こう聞く時代になったんです。営業もだから提案型の営業も古いんですっていうふうに変わってきたわけですね。つまり我々は黙って物を作る時代から、ね、話して物を売る時代から、そしてウォンツに聞いて答えるという、こういうですね、産業に直結した時代が来ているんですよということです。これが裏付け